いつもご視聴ありがとうございます。ローリー・アオロでございます。ついにね、皆さん、今回ね、100回目の配信でございます。来ましたよ、100回。そうなんです。今回ね、100回行きましたけど、配信が皆様にね、報告したいことがあります。それはね、1回目からね、バイクはファッションだ、YouTube ライフだっていう風にやってたんですけど、もう最近ね、バイク乗ったりね、そういう楽しさばっかりね、配信して、本当に、申し訳ございません。いや、バイクのね、ファッションはね、配信してるんですよ。この100回の間に何回も。でもね、なんていうの、こう、バイクがさ、楽しすぎて、おじさんになって免許取ったんで、もうね、第二の青春っていうの？もうね、やばい。バイク最高。またともに取り合おうとしないローリー青の。え？これ？そう、これ、新しいサットパーカー、かっこいいでしょ？ん？これ？あ、よく気づきましたね。これね、今ね、開発中のね、ライダー撥水白でございます。どうですか？いいでしょ、これ。ちゃんとね、ファッションやってるんですって、マジで。うん。え？ビューティフルライフ？いや、ビューティフルライフね、1回目からやってますよ。だってライダージーンズとかさ、ライダー専用チェックシャツとかね、あったでしょ。あれ完全にね、キムタク意識してますからね、俺世代なんで。多分ね、この YouTube ね、ご視聴されてる方の年齢層もね、まさにね、キムタク世代なんですよ。ちゃんとやってますって。これからもやりますって。もうちょいバイク乗るからさ、ちょっとまた今度にしばらくいいっすか。我々の追求に全く身を貸そうとしないローリー・アオロ。そして世代はこの後、信じられない光景を目の当たりにする。その光景がこちら。Yes, beautiful life. 今何人だぞ、それ。そう。え、気づいてました？そうなんですよ。あのね、100回配信してね、ファッションをね、これ伝えようと思うね、YouTube 番組なんですけど、あとね、ビューティフルライフ感ね、もうね、バイク乗り出すと、バイクがあまりにも楽しくて最高すぎて、バイク仲間もできましたし、もうね、ファッションとかさ、ビューティフルライフとかね、それは気づいてないのかなっていう。関係ないでしょ、そんなの。バイクはさ、乗ってなんぼなんで、やっぱね、バイク最高。このね、サットパーカーね、可愛くないっすか？これね、撥水生地。しかもね、左手でね、ファスナー開け閉めできるね、超優れものなんですよね。これね、もう少ししたらね、完璧に完成するんで、お楽しみにしといてくださいね。でね、これがね、さっきからね、言ってる、ライダー専用ね、撥水チュロバンでございます。これね、もうね、完成し終わってまして、これね、多分ね、来月ぐらいから YouTube でね、またね、開発で、細かくね、お見せしようかなと思ってます。これね、流通しますよ。これめちゃめちゃいい。防止だし、撥水だし、超軽いし、あとね、すぐ乾く。こんなね、ライダー専用チュロバンね、待ってたぜって感じでね、開発終わりました。まあすごいっすね、なかなか。いや、そう。いや、だからバイク楽しいんですけど、やっぱりね、本部はファッションなんで、ファッションもね、どんどんね、提案していこうかなと。これね、さっき言ったね、サットパーカーね、これね、プロテクター入ってます。胸にもね、肘にもね、めちゃめちゃ使えますんで、こういうね、開発アイテムをね、どんどん増やしていこうと思うので、本当にね、この番組ね、皆さんね、これからもね、よろしくお願いしますね。え、なんか熱そうな着てる。
そうなんですよ。これね、次の秋冬のね、新商品でして、モコジャケって言って、モコモコしててあったかいんですけど、まあ保温性もあって、あとね、防風です。これをちょっとね、試験しようかなと。そうだってさ、バイクファッションの YouTube 番組ですよ。あのね、世の中に出す前にね、相当走行試験してね、いろんな検証してるんで、今日はね、まあそのね、検証をいろいろやっていこうかなと思ってるとこに、あなたが来てね、ずっとね、質問してくれるんですよ。だからうちの番組ね、ファッションなんですって。ファッションとかさ、ビューティフルライフとかね、そういうのビビってないのかなっていう。関係ないでしょ、そんなの。バイクはさ、乗ってなんぼなんで、やっぱね、バイク最高。そう、このね、モコジャケね、このね、秋にね、デビューする予定です。バイク用品店さんで見た通りね、モコモコでね、めっちゃ可愛いでしょ。これアウトドアでも使えるし、しかもね、暴風です。風遮ります。風遮ってね、あったかい。これね、めちゃめちゃね、ファッショナブルなね、アウター作っちゃったなって思います。最高。めっちゃあったかい。でもめっちゃ暑い今日。それはさ、もちろんそうっすよ。バイク系の YouTube ってね、めちゃめちゃありますし、この10マイルバイクライフのね、唯一の差別点といえば、やっぱファッションを中心にやってると。まあさっきね、まあ半分本気半分冗談でね、まあバイク楽しいからファッションやりませんみたいな趣旨のことを言ったんですけど、それは遠からずも近からずもあれなんですけど、やっぱりね、ファッション中心にやっていこうかなと思います。え、今までで一番面白かったやつ何？そりゃ決まってるけど、それセイントセイヤの回っしょ。もうね、あの回をね、超えることはね、100% ないと思いますよ。でもね、一番見られてないんですよね。ここがね、YouTube のね、難しいとこっすよね。やっぱり、まあ、自己満足的なやつはやっぱ見られないですよね、需要がないと。うちのね、この10マイルバイクライフって、まあ、バイクのファッションをかっこよくしようぜとかさ、ビューティフルライフこうしようぜとかっていうようなところからスタートしてて。まあ、途中からね、それ、大人になってね、ただただバイクでね、楽しんでるおじさんなんですけど、いや、今回を、まあ、これ100回目なんで、しっかりね、もう一度コンセプトに立ち戻って、やっぱりね、バイクファッションの提案だとか、まあ、ビューティフルライフとかね、そこら辺もね、まあ、立ち戻ろうかななんてね、ちょっとローリーアウの44歳で今ね、本気で思ってるところでございます。ああ、そうっすね。当初の10マイルバイクライフにね、もちろんね、立ち戻りますよ。最近ね、ちょっとね、遠出増えてきてて、まあそれでね、みんなでワイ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 楽しくやってたんですけど、まあやっぱりさっきも言ったみたいに、まあこのね、10マイルバイクライフにね、求められてることっていうのは、やっぱね、バイクはファッションだ、ビューティフルライフ、あとね、あと街乗りでのね、過ごし方ね、まあそこをファッションと絡めてやっていくのが元々のコンセプトなので、そこはね、もう一度、街乗りのファッションにフォーカスして、どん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 ね、開発していきたいなと思ってます。それでね、今日秋冬のね、新商品の開発、今ね、3つねお見せしたんですけど、実はね、最終兵器4気筒ジーンズの開発を今行っております。楽しみですよね、マジで。俺も楽しみなんですよ、4気筒ジーンズ。それ何なんだっていう話なんですけど、それはね、またね、おいおいね、この番組で明らかにしていきますね。なぜならさ、この番組ってなぜならね、この10マイルバイクライフは、バイクかけるファッションの YouTube 番組だからだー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 。知ってた？みんな。おじさんがバイク乗って楽しんでるだけじゃないんだよ、これ。はい、今回ね、100回目の配信です。でね、バイクの上でもね、言ったんですけど、あのね、101回目からは元々のね、コンセプトに立ち戻って、バイクファッションのね、こういうね、開発をね、さらに加速させて、これを中心にやっていきます。あと10マイルバイクライフの街乗りのね、楽しさね、そこもね、再度皆さんに配信していきたいなと思います。そしてね、これね、重大発表です。ビューティフルライフやろうぜって言ってるじゃないですか。101回目以降ね、次の100回の間に10マイルバイクライフ版令和のビューティフルライフやっちゃいます。やっちゃいますってどういうことだって感じだと思うんですけど、あのね、 YouTube 内でね、ドラマ撮ります。
なので、10マイルバイクライフ令和版ビューティフルライフにね、出たい方ね、キャスト募集いたします。これね、すげえことだと思いますよ。みんなね、気づきました？ここ撮影したらね、またね、迷い込んじゃいました。この森にね、まさかさ、100回のこの記念会にね、この森にね、迷い込むなんてって感じなんですけど、とりあえずね、皆様締めますね。皆様ね、このナンバーシリーズね、100回本当にね、ご視聴ありがとうございました。ローリー青のね、来週からね、101回目、さっき言った、ファッションに立ち戻った10マイルバイクライフをね、お送りいたしますので、皆さん今後もご視聴よろしくお願いいたします。そしてね、みんなでね、もっともっとこの番組をね、盛り上げていただければと思いますので、よろしくお願いいたします。それじゃあ皆さん、記念の100回目のいきますか。せーの、来週も見てねー。ローリーアオルでした。これからも天天マイルライフをよろしくお願いいたします。え、音が聞こえる。マジでやばファッションに立ち戻ろうと、この台が全員ポッチ構えてファッションに行けてようと思います。